なもんかな。あのキュベレーとハンマーハンマーの相手をするためにちょっとザクを作っておきます。当たってもた。攻めようと思ってたんですけどね、あそこ。くそ。当たる。こいつのたまらんすね、こいつ。あ、強い強い。またこういうところでなんかあの変にやりにくい、基地での戦いがやりにくい。え、来るの？あ、やれると思ったの？舐められたもんやで。帰ってきましたわ。占領された。ついに、ついに占領されましたけど、なんか出してくるかな。はあ、よし、さあどうしますか。このキュベレーをもう倒したいっすよね。そっか、ザク作ったん見とったんかな。俺がザク作ったこと見とったんちゃん。でも届くっすよね。え、そっか。こいつ、チキン野郎。クソチキン野郎が。いやー、クソチキン野郎やな、あいつ。どうしようかな。収入がここで逆転、再度逆転。殺す。うわ、やりにくい。超やりにくい。自分が早すぎてめっちゃやりにくい。あぶねえ。よっぽどマーク2の方が戦いやすいっすわ。超戦いにくい。はい、いらっしゃい、ありがとうございます。ちょっと待って、これ 1,2,3,4,5 取られるな。取ろうと思えばってやつですけどね。はあ、ありがとうございます。残りは動画でご覧くださいませ。遅いからね。くわっ、うおっしー、ちくしょう。くわー、くわー、やろう、やろう。ああ、お疲れお疲れ。みんな寝てくださいね、寝てくださいね。俺は最後までやりきりますから。くわー、よいしょ。ほんまやね、コンピューターもこれほど長期戦になるとは。
や、ちょっとずつですけど攻めては来てますよね。ちょっとニューガンダムも基地に入れたいですね。ニューガンダムも基地に入れて食らうな。よし、回復させて、あー、こっち来るか。まあ、こっち来てくれた方がありがたいかな。で、ちょっとこ次のターンで光学機体を作ろうかなと思います。まあ、ニューガンダムでいいんですけど、クイーンマンサ作ろうかな。ぐんぐん来るな。この辺処分するか。言うて100円でこんだけなんていうか足止めできてたらでかいんですけど、ちょっと基地を取られたまま鬱陶しいですね。あー、作られる。こっちで作られるか。まあ、あんまり意味ないけどな。あまり意味は感じない。なんか倒せると思いますか。22、はあ、いくぞ。集中。よし、オッケー。よし、いや、これ大きい、これ大きいよ。ビードッグ、バウンドドッグです。よし、よし、オッケーオッケー。ちょ、はぐれハンマーさんがちょっと生きとんね。もうでも時間の問題よ、はぐれハンマーさんも。回復回復。ザクを泳がせて、少子超えとるな、こいつ。少子超えとるな。行ったろか、ほんま。私の剣が届かない。私の剣が届かねえ。強いよ、本当に。よいしょ。いや、名作ですよ、名作。ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってくださいね。こいつやんね。いっぱい作ってきたもん。腹立つわ、こいつ。俺も作ろう。俺も作ろう。収入は私の上。こんだけ倒してるんすよ、本当に。こんだけ倒してんのに。戦闘では相当アドバンテージ取ってると思うんすけどね。それでもまだきついか。一発二発入れといてくれ。よしよし、いいぞ。いいぞ、いいぞ、いいぞ、ナイス。オッケー。よっしゃ、いいとこ来た。そしてもうここ拠点にしてもてるやん。完全にここ拠点にしてもてる。もう本丸音好きですかね。
本丸を落としにかかる気ですか。いけるな、いくか。ぶっ殺すか、それとも収入の方を優先するか。本当はここに行きたいんですけど、おニューさんで。でもジオングが追撃来ますし、来るの分かってるから、ジオングを倒す。倒せるかな。結構怖いです、これが。ほら、もうひどい。あー怖っ。ファンネル持つとこれ狭いところでやるのマジ怖い。なんか優遇されてません？ほんまに。なんかあの連射能力優遇されてる気がするんだよな。すげえ強いんですよ。いい勝負すんのにな。期待が足りない、期待が足りない、期待の数が足りない。泥試合が続いております。現在50ターン。嘘やろ、嘘やろ、やんのか。だからもう狭いところでやんのはほんまきついんやって。狭いところのコンピューターのハンデル持ちマジつえ。くー、やらかした。めちゃくちゃ強え。くそ、これは痛い。マジで痛い。期待数が足りなすぎるんですよね。回数が全く足りてなくて。強いわ。あー、くそ、やべえ、これはやばい。冷静。よいしょ。はあ、よし、 OK。 はあ、ケルググでなぎなた分回し分かります。あのぐるんって一周回るやつね。ゲルググ足が遅いんですよ。
わあ、うわあ、どうしよう。ここまで頑張ってきたのに、やべえ。ここまで頑張ってきたのにめっちゃ嫌な予感がする。いやちょっと待って、ほんまちょっと待ってくれ。キュベレート100式っすよね。キュベレート100式がそこ。もうちょっとやったのにな。ここで作ってくれてるだけマシとも言えるけどな。今持ってる手持ちで、あの3、うわ、この4体か。実質この4体がやれるかどうかですね。うわ、きついな、マジでこれ。これが倒せないようではってことっすもんね。くそ。もう、つえ、強すぎる。あの高額機体が倒せない。マジでいたたたた。くそ、もう見えてんのに。ここまで削ってきたのに。ムサイ作れ、ムサイ作れ、ムサイ作れ、頼む、ムサイ作れ。こいつらならなんとかなんねん、なんとかなんねん。回復しました。回復しきってない。4 5 6 7 8。流れを、流れを。100式をマーク2一匹で殺すとかできんかな。俺のザクやぞそれ。あれ俺のザクやね。ゼータガンダム遅くまでお手伝いありがとうございます。ダラダラでやっておりますが、まさかこんな長くなるとは自分でも予想しておりませんでした。くんなや、くんなや、マジで殺す気満々できとるな。逃亡ダットのごとく逃亡兵。あー絶対殺されるな、確実に殺される。このまま行っても、どうすればいいんだ。せめて先制で100式に行けたらなと思ったんですけど、そんな簡単じゃないな。包囲網が半端ない。確実に やられますね。
やられるぐらいならこの辺にいとくか。分けて殺されそうなんですよね。ちょっとキープ。俺マーク2を信じるわ。マーク2を信じるしかない。食らう。まあでもこれは助かったというか、こう、あー、こいつが来るか。いや、この3匹やばいっすよ。この3匹やばい。絶対倒さなあかん。2人でですけど、2人で1冊。よー、はあ、キュベレゲキャーし、次まだや、まだや、まだや、まだ終わらんぞ。まだ終わらせない。はあ、うわー、くそ、来るね、来るね。百式常にこちらがマーク2クラスで百式クラスを倒していけるぐらいの戦闘を常に強いられる感じですね。いや、一体一体借りたいんですよ。一体一体買ってった方が絶対にいいから。常に上位のやつと戦う。なぎなた野郎、常に格上を倒していかなあかん。ここからはよし、倒した。あいつがまた突っ込んできますからね。いや、きついです、マジできついです。ニューガンダムを失った代償はでかい。マーク2を信じるしかないね。戦友ですからね。百式、百式、百式で来るんちゃうかな。もう百式作りまくりで来るでしょうね。うわー、嫌なん飛んできたよこれ。ピンキーゼータガンダム格上すぎる。倍以上の値段の差があるやつはちょっときついわ。くー、くそ、くそー。
戦えてるようでっていうね。あ、こっち、こっち。高額期待よこれ。惜しい、マジで追い込んだ。追い込みはしたけどね。百式かな。あのジオングがすごいやつね。この野郎、この野郎。よし、よし、押さえて。きっと戦うことになると思いますけど、百式。ザク。ここに来てのザク呼び出し。いや、こいつが怖い、こいつがね。サイコガンダムあったと思うよ。サイコ、なんかサイコロみたいな。なんかサイコロみたいなやつがおったような気がする。全然シャア使いよらへん。やば。まあでも、占領されんだけマシとも言えるか。開幕であのぶん殴るのおもろいですよね、顔を。強い、助けてくれ、めちゃくちゃ強い。これね、マーク2をね生み出し続けれてたら違うんすけどね、ちょっと劣化版になってまうと苦しいのよ。これガンダムなんですよね、今待機してるのが。こーはもうこっち恐ろしいな。いや、もう勝負いきますよ。攻撃力が足りん。よし、よし。さあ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 。目がチカチカするぜ、ほんま。凄まじい攻防。死ぬな死ぬな死ぬな。うわーい、うわーい。ふう、厳しい。なんて厳しさだ。
次々と戦友が頑張ってんすよ。めっちゃ頑張ってんねー。ここまでダメージ与えられるのに。単体のその戦力差がちょっといかんともしがたいな。やばい。せっかくこっちばっかり人いってんのに、なんで真ん中にここまで人がいない。中央に全く人がいない。これちょっと、うわ、殺される。全然ダメージ食らってるやん。死にかけの状態でしたね今のマーク2。こっちで行くしかないよな。もうここちょっと、ここを武者ガンダムに任せて行くしかないかな。真ん中攻めるしかない。いやー、詰んだかなー。やっぱあのニューガンダムの配線が痛かった。ショックです。ショック、超ショック。ボコボコにされてる。あー、めっちゃ頑張ったのに、めっちゃ頑張ったのに、こっちが今4体、向こうが10体、インカムが850。もう1ターンやらせて、もう1ターンやらせてください。あいつ怖いわ、その左上におるやつ超怖え。もうそっちは行かせよう、そっちは行かせます。こっち来るか。おはようございます。もう朝ですね。ちょっともうラストバトルになると思います。このジオングマーク2で倒せんかったらもう絶対無理やな。てかもう倒せても厳しいっすけど、うわ、よかったな今回。奇跡見せれるかと思ったのに。こういう気持ちなんですね。兄弟でよくやってたんですよ本当に。まあ兄弟動画も上がってますけど、負けるってこういう気持ちなんやな。
や下手くそよ。やっぱこのサイコミュ、サイコミュ、あーすいませんでした。いや本日はここまでにします。諦めます。諦めというかもうサレンダー。2試合目のさ、2試合目、まあ、今回これで2試合目ですからね。ちょっと、まあ、あの勝つまでのシリーズにしたいと思いますので、またよろしければぜひ皆さんご覧ください。また動画にしてあげときますんで、勝つまでやります。はい、次の機会にまたよろしければ応援お願いします。ちょっとまあ自己流ですけど、ちょっと見えたのは見えたっすもんね。なんか全然無理な感じじゃないからこそすげえ悔しい。いけそうやったのよ、いけそうやったんです本当に。はい、まあ次回のお楽しみにしておきましょう。ということで皆さん遅くまで見ていただいてありがとうございました。